11時20分。うん。チャリだから行ける範囲っていうとコンビニはないか。ご理解ご協力のほどよろしくお願い申し上げます。本日もご来園誠にありがとうございます。完全に切る。あれ電池切れました。あかんやん。もう理由がないです。絶対あそこで。あ